はい、皆さんこんにちは。お久しぶりです。オズもなんとか元気になってます。ねえ、オズね。こんにちはって。皆さんありがとうってね。ここ数日相次いで目撃されている謎の未確認ペンギンたちが海から陸に上がるときに決まってたどるルート。この道はペンギンハイウェイだ。そもそも彼らは本物のペンギンなのかどうか、どこから来たのか。こんな話大人が信じるもんですかね。君はどう推理するの？あの日に起きたいろんなはい、ようやく完成しまして、比較的うまくできたんじゃないかなと思ってます。ペンギンハイウェイの世界観は出たのかなと。どうでしょうね。自分ではまずかなと。自画自賛かも。どうでしょうね。こんな感じでした。よいしょ。はーい。それではご視聴ありがとうございます。